き17号福知山行きです。列車は6両つないでおります。前から1号車、2号車の順で、一番後ろが6号車です。指定席は1号車、2号車、5号車、6号車です。そのうち1号車の前よりグリーン席です。自由席は中ほどの2両、3号車と4号車です。車内お手洗いも含め、電車両禁煙です。キッチンコーナーもございませんので、おタバコはご遠慮ください。また、車内販売の飲料がございませんので、あらかじめお買い求めの上、ご乗車ください。今日も JR 西日本ご利用くださいましてありがとうございます。特急木の先17号福知山行きです。列車は6両つないでおります。前から1号車、2号車の順で、一番後ろ6号車です。指定席は1号車、2号車、5号車、6号車です。そのうち1号車の前よりグリーン席です。自由席は中ほど2両、3号車、4号車です。車内はお手洗いも含め、電車両が禁煙です。禁煙コーナーもございませんので、おタバコはご遠慮ください。これから先に止まりまして、駅とその到着時刻をご案内いたします。次は2条です。21時42分。亀岡は21時55分。園部22時6分。綾部22時42分、終点福知山22時52分に着きます。お客様にお願いいたします。車内を美しくご利用していただくため、不要になりました新聞、雑誌、ジュースの空き缶などはお弁当でもお出かけにございます。ゴミ箱へ乗せていただきますよう、車内みんなにご協力をお願いいたします。携帯電話のご使用は周りのお客様のご迷惑とならないよう、電気で無
まもなく2条です。出口は B 側です。2条出ますと、次は亀岡に止まります。ありがとうございました。まもなく園部に着きます。お出口は左側3番乗り場に着きます。乗り換えのご案内いたします。日吉和人方面普通内山行きは22時32分2番乗り場から発車をいたします。まもなく園部です。本まで段差がございますので足元を気をつけてください。また車内忘れ物ないようお気をつけください。その目を出ますと、次は綾部に止まります。
恐れ入ります。反対列車が鹿と衝撃し少々遅れております。ただいま進行待ちをしております。しばらくお待ちください。ご案内いたします。ただいま鹿の所在の確認を行っております。なお異常はありませんでしたのでまもなく運転再開いたします。列車遅れましてご迷惑をおかけいたします。まもなく運転再開いたします。列車動きますので足元お気をつけください。ただいまこの列車10分遅れで町駅を通過しております。列車遅れておりますが早見駅での普通電車東前鶴駅、終点の福知山での普通電車豊岡駅、東南方鉄道の宮津駅にそれぞれ所定通り通行を行います。お待ちください。
で早めに着きます。1番乗り場の到着、お出口は左側です。お忘れ物をなさいませんようご注意ください。お乗り換えのご案内いたします。舞鶴線で西舞鶴、東舞鶴方面をお越しのお客様、舞鶴列車東舞鶴駅は着きました。同じホームの向かい側2番乗り場から発車いたします。舞鶴列車東舞鶴駅着きました。同じホームの向かい側2番乗り場、停車中の列車にお乗り換えください。またこの先各駅に停まります。舞鶴列車福知山行き23時24分着きました。同じホーム1番乗り場でお待ちください。列車到着の際少々揺れますので、お足元にお気をつけください。またお降りの際はお忘れ物をなさいませぬよう今一度お確かめください。早めを出ますと次は終点の福知山です。写真撮りに来る。